今ですね、バイオ講習会で、メリクローンをするための準備をしています。まず瓶の蓋をですね、炙ってから、開ける作業になりますけど、初めてですからね、緊張もしてるんでしょうけども。あ、ダメですね。手が蓋の上に乗っかっちゃいましたね。じゃあそれはもうやめましょう。いいよいいよ。それ蓋しちゃって出しちゃって、あと一瓶入ってるからそれ使えばいいんで。最初私が一応こんな感じにやるんだっていう説明をしましたけど、初めてとなると意外とね。それじゃなくてですね、向こうに蓋が乗ってるやつ、そのまず蓋に絶対手を乗せないで、蓋の脇を、それでじゃあ蓋をどかしちゃってください。それはじゃあこっちに置いちゃっていいですよ、手前に蓋だけ。手じゃダメです。絶対上に乗せないね。いや、手で持っていいから脇、それでこっちに置いてください。そこの上でいいですよ。じゃあ今度はそれもう一回炙って開けてみましょう。いいですよ。じゃあそれを開けてください。じゃあ今度はそれをですね、左側に置きましょうね。その、ちょっと待ってね、これの上に乗っちゃうから、それでいいですよ。よし、じゃあ次にね、ゴムの板を焼きましょう。ゴムの板。それでいいですね。OK です。次は長いピンセットを焼いてください。いいですよ。じゃあ今度はですね、そのカルスが入ってる瓶ですね、カルスの入ってる瓶から一かけら出してみてください。じゃあ OK です。それではですね、今度はこのピンセットですね、それ焼いてください。次には、それをですね、ゴムの台の上にちょっと一旦置きましょうね。で、今度は、飯ですね。それを焼いてください。ですよ。じゃあ、ピンセットを左手で持ってください。じゃあ、それでカルスが動かないように。ちょっと厚さは大丈夫です。大丈夫ですよ。ピンセットはね、逆さまですね。それで、切っていいですよ。この今映しているカラスは節分草のカラスです。一粒の種をですね、発芽無菌状態で播種して、で、それで発芽したものをですね、今度は BA の培地に移植しまして、カラスにさせまして、一旦そのカルスを増殖して大きくなったものをまた今日ここで切ってもらってるっていうところです。これを先ほど蓋を開けました、新しい培地、これもホルモン培地になってるんですけど、そこにこの切り刻んだものをですね、入れてもらって、さらにこのカルスをもっと増やしていこう。
そういうための今作業をしてもらってます。うん、大体そんな感じでいいでしょうね。うん、いいですね。じゃああとはそれを瓶の中にね、あのピンセットを使って入れてください。小さいピンセットでいいですか？うん、ピースそれでもいいですよ。じゃああとはこの長いピンセットをですね、あの炙ってもらって、それをまあ全体的に均等になるぐらいの感じでね、はい、OK です。じゃあ蓋しちゃっていいですよ。蓋はどっちの蓋でも大丈夫だよ。うん。あの、手で、うん、側面を触ればね。はい、OK です。じゃあ一旦これで手出しましょうね。